皆さんこんにちは、ババロアの館へようこそ。ミンです。バイオハザードを続きからやっていきます。この2つ、ウィンドクレストと鉄と石製のオブジェ、これを使える場所を探したいんだけど、どこにあるのか。なんかね、細道の先に何かはめるところがあるみたいなのと、前回やったあそこの1個しか使えなかったところ、2個はめるっていうところしかわからないんですが、そこに行くにはどうやって行けばいいんだろうな。まあどっかしら外に出る道があれば行けるかなって感じだとは思うから、ちょっと外に行ける道っぽいところを探しましょう。特に変わったところはない。これ使ってみる。あ、使えないんだ。なんとなくさ、はめられそうな気がしなくない？あ、したよね。日本語がまずい。え、待って、こんな扉あったっけ、行ったっけ。あ、でもこんな雰囲気だった気がする。あ、ここかもしれない、私のほら言ってた場所。あ、そう、ここここ。ちょっと待って、ここにはもうアイテムない？何もアイテムない。で、これだよ。ここに、これは何角形だ、 1,2,3,4 八角形か。で、暴いたものだから私これを使っていいんじゃない。え、いける？あ、いけた。やだ、犬笛持ってくるべき。犬笛使っちゃったんだっけ。犬笛使うと集まってくんだっけ。じゃあこっからは行ったことない世界に入るってこと。え、怖っ。アイテムがいっぱいある。え、取る。え、怖すぎるだろ、こんな。大丈夫か、なんかあるぞ。救急スプレーみたいなのあるけど、取れなくない。こっちから取れるのか。蜂や工具箱。え、なにえ、怖い怖い怖い。これバッテリーパック取って、ここで救急取って、え、ちょっと待って、なんかドア入っちゃった。ちょっと待って、違う、え、待って、これさ、救急キット取れないの。あー、よし、取っておいて、で、他にも、あ、何もないんだな。こっちにも大きい扉があるけど、で、どっち行くのがいいんだろう。なんか怖くない？勘抜きとかしてあってさ、行くなよっていう方向だったりする？探索できそうなところが、え？はい、ブラッド。こちらジル、聞こえる？ブラッド？ダメ、壊れてる。あら、壊れてる。あ、いるけど。あ、待って、ブルーがあるな。ブルーもらっていきたいな。はい。で、この子たちにはさ、バレないようにステルスで歩いていけとかって、そういう感じ？え、違う？違う？なんか一匹さ来てるけど、違うか、バレたか、バレたか。よし、こっち側に行ってみよう。いや、だっていっぱい抜いたもん。あいつら倒しちゃってよかったんだったらさ、いいんだけどさ、弾も入手できましたし、これってもう、うわ、せめて15とかにしてほしかったよ、持てるのが。じゃあここも行くしかなさそうだけど、え、ここには何もアイテムがないのかな。なんか書いてある、道しるべのようだ。各方向に文字が記されている。破滅への道、憎悪の、ちょっと待って、狂気と復讐。え、怖すぎ、なんか回ってるし。なんだ、スイッチがある。押しますか。押しません。え、なんかまたムービーだし。バリー、バリーだ。鎖だからね。もう来ちゃってんだけど。もう来ちゃってんだけどな。え、ジル、もう行くのやめないか。あ、ここには青があるな。ここもスイッチを押すみたいな感じだったりする。あ、なんか左右に分かれてんのか。いや、分かれてないな、一本道だな。いやー、これは、あ、これ青い目をした石像に何か記されている。破滅の断末魔。破滅？赤い目をした石像が復讐。あ、じゃあそれを合わせろってこと？鳥たち。青が破滅、赤が復讐。青が破滅、赤が復讐。青がノース。
赤がウエスト。オッケー。じゃあこれからだな。赤がウエスト。はい。ウエストで。よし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 。え、どこ向いた？今。ウエストにしたいのって、はい。なんかさ、ゆっくり頭こんがらがってきちゃうから押して、はい。なんか、はい。よっしゃ。オッケーオッケーオッケー。赤がウエスト、すごいルーレットになってんだね。押しますか？いいえ。で、ノースだったっけ？ノース、ノース、ノース。ノース。押しますか？はい。よし、一発じゃね？素晴らしい。あ、で、なるほど。この子たちがこっちを向かないようにしてんだ。あ、じゃあオッケーなの、これで。カチンって言ってたよ。あ、いたってこと？いいね。バイオハザードぐらいの、この謎解きってめっちゃ面白い。やだ。うわぁ、アイテムもいっぱいありそうだし。つついてこないよね。やだ、ごめんって。こっちも行けんのか、もしかして。なんかあるぞ。なんだ？くぼみに何か掘られている。お、五角形、六角形だからさ。なんか、これは、あ、地に風が吹くとき。ちょっと待って、これはめられんじゃないの？ウィンドクレストだもん。ウィンドって風だよね。いけたー。いけたーからの、あ、痛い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 、なんでなんで、ひどい。クレストがはめ込まれている。取ります、取ります。で、これも取ります。で、これを解けってこと？謎を。縦線2つ、十字型、横線。じゃあ縦足す横、この裏に書かれてるんであれば分かりやすい。 OK。 押してみよう。あ、なるほどね。で、これが足すだっけ、3本線ね。ってことは月、星、太陽だね。 OK。 まずは月。勝手にはまるんかい。あー、嘘嘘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 。痛いってば。痛いよ。ジル元気？あ、コーション。コーション。使う。んで？また？これを使って。よし。よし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 。あ、なんか出てきたけど、かっこいい。これもらっちゃうぜ、もらっちゃうぜ。もらっちゃう。マグナムリボルバー。マグナムリボルバー。マグナムリボルバーをゲット。あ、ちょっと待って待って待って。追っかけてきてる。追っかけてきてるけど。マグナムリボルバー、かっこいいね。そしたら一回戻っていいのかな？さっきのさ、ワンコたちがいっぱいいたところに向かった方がいいってことかな？外出てさ、セーブするところある？ここまで頑張ったんだけど。いけるかな？で、ここで？取るものはないから、左奥に向かっていけってことか。OK。左奥に向かっていけ？よしよしよし。やばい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 。やばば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 ば。何ここ？何？ここは何？ここは何ですか？これは何ですか？行っても意味ないとこですか？じゃあこっち側ですね、行くところは。やばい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 。よっしゃー。ここ何ですか？あの子たち全部倒して復活してたら怖いしな。どこだよ。ここも何もないところだな。で、奥に行けるみたいな。とりあえず、これは何をすればいいんだ。四角形の穴が開いている。四角形の穴が開いている。この先行けるか？こん中入るとかじゃないよね、ジル。さすがに。今どうせここでは無理っぽいし、戻って左側も行けなかったから、あっちの奥に行くべきだったんかな、もしかして。じゃあ一旦戻るか。どこだっけな。さっき地図で見たのが、ここの先、道なり行って、その先に。
行けるっぽいんだよな。てかそこしか道が、なんかさ、バイオハザードのおかげで私地図読めるようになったかもしれない。てかさ、最初はさ地図なんて全然わかんなかったのにさ、徐々にわかるようになってきてるからね。バイオハザードすごいと思う、マジで。んで、ここの先に行けるんだな。ここか。ここに行ってなかったんだね。なるほど。さっきのところはその四角がないと無理ってことよね。何？何？え？鎖は倒せないって言ってたけど、その鎖の音ですか？暗闇にひっそりと立つ大きな紙像、心臓がある。え、絶対なんか落ちてるんだ。ここ落ちてる。何か欲しい。わかんない。もう怖くなりすぎちゃって、もう怖くなりすぎちゃって、もうダメよ。この辺とか何も落ちてない。こっち行けんのか。行けないね。やばそう。このまま行っていいの？なんかここら辺がちょっと広くなってんのか。行けんの？こっち行ける？なんだここ、もしかしてチェイスする場所？もしかして。やだ、なんか来んのかな。やだ、この先行っていいんだよね、きっと。なんかしらアイテムがありそうだっけ。どっち？こっちから来た？待って、わかんないって。こっちにも行けるし、こっちにも行ける。広いな。広いですね、ここ。なんだかんだ道があるっぽい。この辺は自由に駆け上れるのか。でこっち側にも、うわ、なんかある。小屋か。小屋があるのか、これ。そっち側には行けないのか。やだな。ハーブがあるだけじゃん。これいいのかな。誰かんちの前にあるハーブ取っちゃって、でこれも取っちゃって、でこれは調合しよう。あー、ちょうど、あー、待って、これにさ、これって組み合わせできるんだ。じゃあこっちも組み合わせ、できないんだ。まあ、とりあえずできたから。でここのアイテムは全部取ったっぽい。お邪魔します。小屋電気ついてた、もしかして。この小屋、タイプライター。マジマジ、ここありがてー。どこ、やったー。どこ、タイプライターがその中の部屋ってこと。こっちか。あったー。よくわかんないけどここまで来れた。アイテムボックスどこ。アイテムボックスあったー。あー、怖い。よかった、用意された場所だったんだな、これ。じゃあここら辺でグリーンハーブ、あ、ね、これにさ調合することできんのかな。調合したハーブを3つにしてみるみたいな。やってみよっかな。これを組み合わせで、大量にできた。すげえ。ステータス画面抜けて全回復するみたいな感じなのかな。そしたら、まあ、結構一発で死にそうな感じだけどね、ジル。めちゃくちゃ弱いみたいな。でそしたら一旦さ、なんだ降りれるんだ。なんかある、なんかある。クランクを取りますか。はい。ここに取った以外何、こっち下行けるみたいな感じだったりすんの。しない。思わぬ。うわ、ちょっと待って、ちょっと待ってね。なんか帰ってきちゃったんだけど、一旦これってゾンビ入ってきたとかそういうレベルじゃないよね、きっと。なんか何、ある家族の写真、誰かが書き残した手記。お父さん一つくっつけた、お母さん二つくっつけた、中身はやっぱり赤くぬるぬる、白くてカタカタ、本当のお母さん見つからない、お父さんわからない、またお母さん今日見つけた、お母さんをくっつけたらお母さん動かなくなった、お母さんは悲鳴を上げていた、なぜ、私は一緒にいたかっただけ、お母さんどこ、会いたい。ちょっと待って、セーブさせて。
インクリボン使いますか。はい、この状況でさ、しないわけがないよね。よし、ここで、はい。いや、まだ回収できそうなものがあるってことか。きっと。ちょっとだけさ、時間あるから、の、ちょっとだけ見に行こっか。あ、待って、ムービー、うわ嘘ん。大丈夫か、ジル。なんだ、今の。なんか人間ではなさそうだったんだけど。え、待って。ムービーか。鎖？どうしたんだ？人間か？ちょ待ち。逃げらんないんだけど。登ってくる、もしかして。あ、登ってくるですか？来てる。早いけど、逃げられないって。え？ちょっと先進めなくない？え？ちょっと待って。え、登ってきてる。危な。やったー。これで出るしかないってこと？ちょっと待ってよ。ここでさ、やったはいいけどさ、どっかに行かなきゃいけないんだ、きっと。出る場所どこ？こっち？怖すぎる。結局セーブしたけどさ。出てくんのかな？こっち来んのかな？待って。道がわからないまんまなんですけど。どっちにしろ、このクランクを使わないといけない。何の声？戻ってきちゃったんだけど。待って。戻ってきちゃってる。待って。何の声とかじゃなくて、戻ってきちゃってるから、こっちに帰ってきて。あ、こっち上がっちゃいけないのか。なるほど。怖い。でも、クランク回せば、うわーお、いなくなるかな？大丈夫か？君の声だったんだね。そしたら、こっち行っていいのか。道のりが遠い。どこ？なんかゾンビが追っかけてきてる。オッケー、来た。で、ここに使って、あ、回してんね。お、すげえ。これは画質が昔って感じだな。素晴らしいけど、あそこ入れるとかそんな感じ？道ができたんだ。遠くで滝の流れる音が聞こえる。まだ使うってこと？いや、待てよ。一回帰ろう。さっきの鎖の人のところまで一回戻ろう。で、あそこで、いるかいないかにもよるけど、いなかったらアイテム探したいんだよな。まだ痛いんですけど、まだあるっぽいもんね、アイテム、痛い。アイテムに貪欲になりたいからさ。あ、やばい。めっちゃ怪我しちゃってる、ジルが。だから、あ、やば。死にそうじゃん。使って、すげえ。回避ルートを用意してくれてる。すげえ。なあ、気づかないで、私に。で、こっち行って、お家来た？どこだ？お家来た。いや、いるのかな？いるかな、これ。いたらまずいことになるな。殺されちゃうかもしれない。銃が効かないって言ってたから。あ、でも、音してないから平気？いないんじゃない？いるかな？ここら辺とか。あ、薪はまだ新しいようだ。なんか、包帯がいくつも吊るされている。茶色いシミは血の跡だろうか。あ、こことか、なんかあんのかな？なんかアイテムがあるはずなんだよね。お、中庭の地図がある。取りますか？取っていいんですか？ありがとうございます。取って。中庭の地図を取りました。ありがとうございます。あ、なるほど、これか。ずっと探し回ってたけど、他にはアイテムがなさそうってことかな、じゃあ。そしたらもうここが安全圏になるっていうことだと思うから、じゃあタイプライターでやりましょう。インクリボン戻せすらしていないからね。よし。じ
じゃあ最後のセーブをしましょう。ということで今回結構濃密なバイオハザードの時間を過ごせたんではないでしょうか。いやもうこの先マジ怖い。あいつ倒せないんでしょ、あの鎖の人倒せないから、あったら逃げなきゃいけないってことだもんね。めっちゃ怖いんですけど、でもね次回も頑張っていきたいと思います。ということで最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。